それでは皆様、なるみ&シャイニーブルーでございます。どうぞよろしくお願いします。実は、ですね、先にちょっとお話しさせていただきました。私、千歳烏山地元なんですけど、初めてここの店に参りまして、ちょっと噂のね、老舗の壺を初めて演奏させていただきます。どうぞよろしくお願いいたします。そして先に、メンバー紹介先にさせていただきます。クルマーデノフーデルさんです。そしてもう一人、青会長。そしてナルミヤ&シャイニーブルーというのはナルミで、社員はデルさんなんで社員で、こちらはブルーなんで青さんなんでね、青隊長でブルー、ナルミヤ&シャイニーブルーでございます。どうぞよろしくお願いします。それでは有山淳二&上田正樹のぼちぼち行こうかというアルバムから、可愛い女と呼ばれたい一曲目をお届けします。よろしくお願いいたします。ワン、ツー、ワン、ツー、スリております。そして日本語ブルース、日本語ブルースといえばイルカ団
有歌壇の有名な曲を演奏いたします。演奏いたしますね、いたします、いたします、はい、嫌になったらよろしくお願いします。ワン、ツー、スリスローバラード、ご存知ですか？
ね、清志郎なんて皆さんあんまり皆さん知ってるけど、好きな人とかあんまりどうだろうかな、好きな皆さん好きな人いますかね。青春の一曲、スローバラード、ah!
のが一番初めてです。めちゃめちゃ緊張するんです。あ、ありがとうございます。もうね、忙しい中お越しくださいましてありがとうございます。いつももうちょっとアホらしくやってるんですけどね、ちょっと今日はなんか意外と緊張しています。緊張しますね。すげえ汗もしてみたいに、ね。ちょっと更年期もあるんですよ。ちょっとね。あとでね、あの終わったらゆっくり飲ませていただきますが、今日はね皆様あのアコースティックな感じで、ね、しっとりと演奏を聴けて。お酒も楽しめて、そしてちょっとね、ちょっとしたつまみも楽しみながら、ね、過ごして、なんかここの店もサンドイッチが、あ、サンドイッチ気になる、あ、サンドイッチ食べてた人いますね、はい、美味しかったよ、あ、サンドイッチ美味しいんで、美味しそうなんで、あの早めの勝ちらしいんでね、家庭の味がした、あったかい味がします、ね、食べたいけど残ってればいいね、ちょっとというわけで。今野球がねシーズン真っ最中でございますけれども、ちょっとだけ野球にちなんだ歌います。ちょっとだけ阪神、はい、そう阪神中日。あ、私今日は大ファンです。あ、そう、はい、阪神ファン。はい、阪神ファンの人。ああいや、あ、中日ファンの人。あ、巨人、あんまり言わない方がいいから、はい、あの皆様心の中であの野球ファンを思い出して、野球と宗教はね、あ、違う、ああ、そうだね、そうだね、あの、そうですね、これまずい歌だな、これそうだね、やばい、やばいね、まあいいかね、そう、今大谷選手はね、あれですけど、まあ大谷選手は外人あれちょっと関係、関係はやばいです、やばい喧嘩になってたり、そう中日になってよかったね、ね、ちょっと迷うかね、はい、皆様よくご存知の歌を歌わせていただきます。乗っていただけると大変嬉しいです。よろしくお願いします。はい。ワン、ツー、ワン。俺の
メジャーな曲とかね、あんまり数なかったりするんですけど、あ、ないかな、あるかな。で、多分この曲はご存知の方も多いかな。横浜ホーキーとワン、ツー、スリー。
横浜ビールはもう